今日は銀座に遊びに来てます。知り合いがお寿司屋さんをオープンしたということで、こちら銀座に来ました。ここのあずまビルっていうビルの、B1 地下1階になりますね。寿司ひろのりです。こちらです。中に入るとすぐ右側に階段があるんで、そこから、ビーチに降ります。でしっかりとエレベーターも完備してあるのでご安心ください。こちらがお店ですね。かなり雰囲気のある素敵なお店です。入ったらカウンター12席のみのお店になります。おめでとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ああ、最高ですね。ガッツリですね。山形のダダチャ豆です。おー、ダダチャ、いいっすね。これ終わったら、何って言いますか。入り酒ですね。入り酒、はい。入り酒ってこのこと言う。ああ、いいっすね。詳しいですから、酒。お酒お願いします。はい。辛口でいきます。今日もこれだけでしょ。孫ちゃん。兄貴がいる。子供なの。はい。4人子。結構だね。こっちうまいっすね。うまいっす。歌舞伎上手はですね、女性を歌くというような意味ではなくて、はい、戦の時代にですね、はい、兵士は力で相手を任すのではなくて、口で言い任して相手を任す。なるほど。歌舞伎上手だ。その名前をつけた酒蔵の意味といたしましては、飲んでいただいて、はい、あっと言わせる、うん、言い任されましたという降参しますぐらい。なるほど。なるほど。しかも生だ。込められる生ですね。すごい。あれ歩くウィキペディアです。重量感すごい、これ、うん、そうですね、ここも熱いですもんね。ダービーの酒蒸しでございます。酒蒸しになります。下が万願寺道からしですね。長門置いていいですか。はい、大丈夫です。日本商法の方がいいです。はい、うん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 、大きいの。大きいの。そうです。イワシです。読み込んでいただくと、中に、そうなんです。そうです。中になめろう味噌が入ってます。なめろう味噌。すごい飲みますから。うん。あれ、2号サイズからの。それ返してください。僕は大丈夫です。あ、ミロスギだ。大吟醸で使用されている酒米は酒未来でございます。はい、酒未来はですね、14代などで使用されている大吟醸の酒米でございまして、ふくよかで華やかな味わいが特徴の酒米です。なんかバスガイドとかやってたんですか。いやいや滑らかすぎてべしゃりが大学生で。あ、そうなんですか。おはようございます。おはようございます。
でも変わるんですね。初めて生で見た。うわ、綺麗。富士山みたいな。はい、もちろんもちろん、どうぞ、なくなったらお願いします。うまっ。懐かしい。エコ船の酒造はですね、はい、1770年とからある、はい、で古い、あれどこの地方のアナウンサーでしょう。あ、違います、あ、違います、ありがとうございます。それいりません。いやでも本当ジャケ買いみたいな感じですよ。そういう感じで。で、うん、行けます。すぐに。バージョン。旅行で？旅行で。ずいぶんこれ手に入ったんですね。あ、まず、いや、重量感ってすごい飲んでる感じがする。軽かったらどんどん行っちゃうな。そうですか。こっちが重いんです、結局は。本焼きって言って。なんかね。でお次に本酒こちらでございます。福井のサリでございますね。サリ、はい、サリという名前がですね、はい、シャリと掛け合わせてお寿司に合う本酒でございますね。辛口で切れ味のある本酒でございます。面白いですね。黙って食っとけばよかった。下全部通す。下全部やってる。うるせえよ。また声カットしないといけなくなってる。笑っちゃった。やめて。山岡に食った。いや山岡さん振ると最後こっち行くんだから。いや大丈夫。もう言ってある。
お次に話こちらでございます。新潟の亀の王です。亀の王です。どうです。あー、どうぞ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 。ちょっと怪我人です。足をついてます。塩結構シャリシャリですね。イタリアの塩です。おっ、トリッと色ってあるんですよ。ゴーストダンス。ゴーストダンスね。本当にゴーストだな。これ面白いですね、遊び心。ちょっと怖い、はい、ね、うん、全部っすか。ナムさんだよ、ちょっと長くめっちゃ見てる。めっちゃ見てる。